いいですか、皆さん両手を出してみてください。後ろもお願い。ありがとう、後ろもありがとう。そっちの椅子に座ってる人もありがとう。いくよ、僕が合図をしたら大きな拍手お願いしますよ。いきますよ。3、2、1、拍手。すごくいいんだけど、拍手と声援お願いしますって言ったわけ。もっと声欲しいかな。俺たちさ、でここ肉フェス10周年なわけ。そして約4年ぐらいお祭り素顔を出して踊れなかったわけ。みんなの声と笑顔でもっと盛り上げたいわけ。拍手と声出して盛り上がってくれますか。じゃあいきますよ、最後の練習。拍手と皆さんの黄色い声援よろしく。3、2、1。
めちゃめちゃ小さく、だんだん大きくいきますよ。はい、